はい、コナンです。4月25日今週の土曜日から寄生獣完結編の映画がいよいよ公開されます。非常に楽しみですね。今日はあの寄生獣のねアンドロイドアプリ、このゲームをしながらちょっと映画の話をしたいと思います。このゲームはあの Google Play で無料でダウンロードできますので、ぜひプレイしてみてください。人間が食物連鎖の頂点に立つ時代は突然終わった。人間に寄生し、人間に擬態し、人間を捕食する新種の寄生生物パラサイトの猛威、地球に生存を許されるのは僕らか彼らか、ついに僕と僕の右手の奇妙な友情の戦いが終わる。右手に寄生生物ミギーを宿す高校生泉真一は要注意人物として人間からもパラサイトからもマークされていた。今や真一の住む東福山市は市長広川を中心に組織化されたパラサイトたちが一大ネットワークを作り上げていた。一方、人間側も寄生生物撲滅を目的とした対パラサイト特殊部隊を結成、アジトと化した東福山市庁舎に奇襲を仕掛けようとしていた。激化する戦い、人間の子を産み人間との共存を模索するパラサイト田宮涼子は新一とミギーの存在に可能性を見出したが、肝心の新一は母親を殺された事件がきっかけで寄生生物への憎悪を募らせていた。そんな彼らの前に最強パラサイト後藤がその姿を現した。生き残るのは人間かパラサイトか、そして寄生獣とは一体何なのか。新一とミギー、最後の戦いがついに始まる。非常にねこの実写版楽しみですね。僕はねこの寄生獣はもう10年以上前にあの漫画でね読みました。それからねアニメ化されて映画化されて、まさかねここまで発展するとは思っていなかったので非常に楽しみです。あの漫画の方もねコミックの方も非常にね面白いので、読んでない方はぜひ読んでみたらいいかと思います。最後まで見ていただいてありがとうございます。チャンネル登録がまだお済みでない方、最新の動画が見やすくなります。ぜひチャンネル登録をお願いします。画面下のチャンネル登録ボタンをクリック。ではまた会いましょう。